はい、どうも皆さん、ミルジーティー、カイニーです。ということで、今回、アセットコルサやっていきたいと思いますけど、今回は GT マシン3台乗っていきたいと思いますんで、よろしくお願いします。これ2008年モデルの SGT 車両です。僕、ソフトしか履けなくなっちゃった。体がソフトを求めてる。わお、すごいね。おお、いいね。内装は？ああ、いいね。あれ？なんかハンドルが違うような、違わないような。まあいいでしょう。できましたよ。岡山国際サーキットです。これは本当ですね。内装が違うかな、2008年って言っても。なんか内装が違う感じはしますが、止まれないやつ。おお、止まれる、素晴らしい。実際ここ何速なんだろうな。ここ見えないよね。見えないんだよ。怖え。さっきからここ危ねえ。アクセルの入れるタイミングが難しい。乗れてないっす、先輩。
じゃあ次 NSX タイヤが違いますね。まあそれは置いといてやっていきましょう。タイヤがちょっと違うんですよね。まあ見た目的にはタイヤが違うくらいですよね。で富士はちょっとリプレイ映像とかが流せないんですよ。これはちょっと元の関係上なんですけども、やっていきます。ですからそうそうミスらないですよね形が違うとはいえ、そうそうミスんない。もう1周くらいできるかな。まあミスが今ないからね、とにかくね。いやでも NSX 乗りやすいよ。 NSX マジで乗りやすいです。いいなこれ、たまらんわ。
たまらん。音とか音とちょっとその挙動じゃねえや、音はちょっと置いといても、本当にこれだけできれればできれば全然俺問題ねえ。てか乗りやすい、むしろ乗りやすい。リアがちゃんと粘ってくれてるし、変な風に横に行かないからね。いや本当に乗りやすい。さあこの週でおしまいです。次の SC430 に行きましょう。はい、最後が SC430 ということなんで、 SC もタイヤ違うな、ホイールか、ごめんなさい、日本のコースをちょっと入れるの忘れててですね、まあ鈴鹿入ってたんですけど、まあ、消しちゃったっぽくてごめんなさいね。さあ最後ちょっと僕もちょっと走りたいなーって思ったところがシルバーストーン。はい、シルバーストーンなんて久々だよ。作戦またいだ。おぶね、うわ、なんじゃこれ、なんじゃこれ、 SC じゃねえこんなん。うわ、やばい、これシルバーストーンなんて久々だよ、楽しい。ごめん、チキった。でもなんか SC じゃない感じはするね。すごく乗りやすいし、なんか全般挙動的には一緒かなって思うんですが、一緒だと思うんですけど、そのNSX の方がすごく乗りやすかったかな。で、その次に今乗ってる SC の方が乗りやすい感じはします。で、最後にちょっと GTR っていうのは感じますけど、手前すぎた。おおおおチキってる、あそこのコーナーちきってる。いや楽しい、こんな SC ならずっと乗っていたいものですね。危ねー、縁石乗っちゃったからだよ、怖えー。これあそこの縁石ずるっていくんか、怖えー。手元
元はね、多分どっかから流用してるからこういう動きになると思うんですよね。パドルのあの手のそのシフトを持ってくれば多分大丈夫だと思う。ストーンってこんなに前が見えなかったんだね。でも本当にこの SC は乗りやすいよ。飛び出ちゃったよ。素晴らしい。あそこでアクセルをガバって踏むともう行っちゃうと。はい、ということで今回はここでおしまいとなります。はい、3台乗ってみたんですけども、他にもね GT カーいっぱいあるみたいなんで、結構乗っていこうかなーって思ってます。はい、ということで今回はここでおしまいです。お疲れ様でした。さよなら。